親愛なる皆さんへ。今こそ、欠乏から豊かさへと考え方を変える時です。皆さんの多くが以前にも似たような変化を試みたけれども、限られた結果しか得られなかった、あるいは全く結果が得られなかったなどと感じているかもしれません。しかし、その理由は自分の内なる力を発揮することへの恐れから来ているのかもしれません。皆さんは創造の天使です。皆さんはこの人生のすべての側面を創造してきました。良い部分もそうでない部分も含めて、あなたはこの移行への準備をする中でずっとそうしてきました。ですから、特別な人だけが創造のスキルを持っていると信じるのではなく、あるいは自分が貧困や不幸に縛られた契約を結んでいると考えるのではなく、今こそあなた自身の創造主としてのスキルに目覚める時です。もちろん、創造の道には障害が存在するかもしれません。しかし、それは現在の人生における一時的な些細な苛立ちのようなもので、ほんの束の間のものです。実際には皆さんはスーパーマンやスーパーウーマンになる能力を持っていますが、あなたはおとなしいクラーク・ケントを演じているのです。この創造の能力には年齢や性別、コミュニティや国、またはあなたや他の人たちが言う夢を想像できないなど、それらの要因によって制限されることはありません。ですから、松葉杖を捨て、恐怖を手放し、皆さんが常に持っていた能力を自分自身や他の人たちに示し始めてください。そして皆さんは地球上や他の場所でも、多くの過去性で自分の人生や状況を変えることができない役割をうまく演じてきましたが、その役割はもう終わりました。今こそ輝き、きらめき、笑う時です。皆さんは常にそうであったように、創造の天使として完全に自分自身でいることができます。また、本当の自分であることを恐れることなく、自分の真の力を受け入れてください。現在、あなたが演じている役割は、本来の自分が持つ真の能力や本質とはほとんど関係がありません。周りに合わせたり、無難でいようとしたり、誰かといるために自分自身を制限するのはもうやめましょう。クラーク・ケントのような役を演じるのはもう終わり、今、あなたは自分が本来持つ夢が実現可能かどうかを自分自身で探求する時が来ています。あなたの夢は新しい現実であり、そしてそれを表現する時はすでに来ているのです。あなたは創造の天使であり、常にそうでした。ですから、隠れることをやめてください。自分が何もできない、あるいは何者にもなれないふりをするのは、もうやめてください。あなたの夢は何ですか？その夢を実現するために、あなたは何をしていますか？そのためには、誰とつながる必要があると思いますか？そして、なぜそれがあなたにとって真実なのか考えてみてください。あなたは自分が何者であるかを忘れているかもしれません。あなたは創造の天使としての能力を思い出すために自分自身を成長させたかもしれませんが、その能力を使うことを怠っているのかもしれません。
今まで通りの自分でいることで、他の人と違わないという安心感を得ているのかもしれません。しかし、今、快適な範囲内にとどまることをやめ、創造の天使としてのすべての能力を持つ新しい自分に完全に身を包み込む時です。自分自身を信じ、自分の真の能力を受け入れ、その能力を活用して、自分自身と周りの世界にポジティブな影響を与えましょう。あなたは自分自身の人生を創造する力を持っています。あなたはその力を使い、夢を現実に変えることができるのです。人生は変わりますか？もちろん変わります。しかし、最初は新しい自分を今までの快適だった自分より好むかどうかはわかりません。なぜなら、新しい自分とは自分がそうだと思っていた自分とはかけ離れた存在に思えるからです。そして、新しい自分のどの部分を理解していないかを自問することが重要です。あなたはもはや控えめな存在でもなければ、昨日の自分でもありません。あなたは新しいあなたであり、そしてそれに伴うすべてのスキルを持つ存在です。何よりもあなたは創造の天使なのです。そして今があなたの創造を始める時です。大きな創造でも、小さな創造でも、あるいは、その中間くらいの創造でも、どれも価値があります。最も重要なのは、自分自身の完全な才能に目覚めることです。新しい自分になる手助けをしてくれる適切な指導者や人を、外に求めるのではなく、自分自身の内側にある本当の自分を発見することが鍵です。ですから、もう、愚痴をこぼしたり、期待したりするのはやめ、今、完全に、自分を生き始めてください。あなたは、すべての能力を持っており、今が、本当の自分を生きる時です。新しい自分を受け入れ、その可能性を最大限に生かしてください。そうすることで、あなたは、自分自身の人生をより充実させ、周囲の世界にもポジティブな影響を与えることができます。あなたは創造の天使として生きる力を持っています。そしてあなたはその力を使って自分の夢を現実に変えることができるのです。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、グッドボタンでの応援よろしくお願いします。どうもありがとうございました。